こんにちは。食と腸と健康を考える会の YouTube チャンネルです。当チャンネルでは食を通じて健康的な生活を応援したいと思っております。今回は医者が教える最高の栄養、著者三尾忠氏の本の要約です。では早速始めていきましょう。皆さんはちゃんと栄養のある食事をとっていますか？私の要約をご覧になっているということは、皆さんは健康意識の高い方だと思うので、食事の栄養には十分に気をつけているという方も多いと思います。しかしながら、栄養の中でもビタミン D を特に意識しているという方は案外少ないのではないでしょうか。実はこのビタミン D こそが本書で伝えたい最高の栄養なのです。本要約では、そもそもビタミン D とは何なのかということから、ビタミン D がなぜ最高の栄養と言われるのか、そしてビタミン D を日々の生活や食事に取り入れる方法を解説していきます。本書の要点は全部で3つです。 1. ビタミン D が最高の栄養と言われる理由。 2. 今こそビタミン D が必要な理由。 3. 健康に生きるための生活習慣、食事習慣。まずは1から順番に解説していきます。ビタミン D が最高の栄養と言われる理由。ビタミン D とは一体何なのでしょうか？他のビタミン B 群やビタミン C、ビタミン E などのビタミンとは何が違うのでしょうか？実はビタミン D はビタミンという名称がついていますが、その本質はビタミンではありません。ビタミン D とはコレステロールから作られるステロイドホルモンの一種なのです。ステロイドホルモンと聞くとびっくりされるかもしれませんが、性ホルモンや副腎皮質と同じくらい重要な役割を担っています。具体的には、通常の栄養とは異なり、堂々と細胞膜を通過し、中枢部である細胞の核に直接働きかけ、様々な細胞の働きを指導する命令信号のような働きを担っているのがビタミン D なのです。そもそもビタミンは補酵素と呼ばれ、酵素の働きを陰で支える潤滑剤のような存在です。しかしながら、ビタミン D はそのような働きをするビタミンではなく、ステロイドホルモンとして体内で免疫機能の向上をはじめ、様々な病気の予防をしてくれます。ビタミン D がこんなにも重要な役割を担っているなんて驚きですよね。もしビタミン D が欠乏してしまうと、様々な悪いことが起こってしまいます。例えば、骨粗鬆症や貧血などの症状を引き起こしてしまうのみならず、うつ病や統合失調症などの精神病なども引き起こしてしまう可能性があります。ビタミン D は様々な病気を予防するために不可欠な最高の栄養なのです。続いて2番目の要点を解説します。今こそビタミン D が必要な理由。では、私たち日本人の中でビタミン D をちゃんと取れているという人はどのくらいいるのでしょうか？実は、私たち日本人の約8割はビタミン D が欠乏していると言われているのです。一体日本人はどうしてこんなにもビタミン D が不足しているのでしょうか？この原因はビタミン D の特徴を考えていくことで知ることができます。先ほども申し上げた通り、ビタミン D の本質はビタミンという補酵素ではなく、ステロイドホルモンです。ホルモンは食事で摂取する以外でも体内で生成することができますから、ビタミン D も体内で生成することができます。ここで重要になってくるのが紫外線です。実はビタミン D を体内で生成するためには、皮膚に紫外線を当てる必要があるのです。もう少し詳細にお話しすると、ビタミン D は原料のコレステロールから作られたプロビタミン D3 という物質が、皮膚で紫外線の UVB と反応してプレビタミン D3 という物質になり、それがさらに体内で変化することで作られます。ということは、日光を浴びなければビタミン D が作られることはないのです。もともと人類は他の野生動物と同じように屋外で活動していましたが、現代文明の下では室内空間で過ごすことが多くなり、皮膚でビタミン D を作る機会が減ってしまいました。そして1980年代からは、紫外線を浴びると皮膚がんになるなどの紫外線の弊害に関する情報が蔓延し、現代人の多くの人々は紫外線を避けるようになってしまいました。さらに追い打ちをかけるように、新型コロナウイルスの蔓延による外出自粛が続き、今ほとんどの人はビタミン D が不足している状態に陥っています。これが今こそビタミン D が必要な理由なのです。最後の3番目の要点を解説します。健康に生きるための生活習慣、食事習慣。
新型コロナウイルスが未だ収束の様子を見せない今、多くの方がマスクをしたりソーシャルディスタンスを取ったりと、感染症にかからないための予防に力を入れている人が多いです。ビタミン D を意識的に取ることはそうした予防の延長線上にあり、ひいてはビタミン D の場合、新型コロナウイルスはおろか、その他全身に関わるあらゆる病気に対しても大きな予防効果を持っているのです。それでは最後にビタミン D をしっかり取るための生活習慣、食事習慣について説明します。まず生活の中に日光を浴びる習慣を作りましょう。ソーシャルディスタンスを保ちながら家の周りを散歩する、あるいは自分の家の庭に出るなど何でも構いません。日光を浴びる習慣こそがビタミン D を生成する上で最も重要なことなのです。そしてその生活習慣を取り入れた上で足りない部分を食事で補いましょう。ビタミン D は魚に多く含まれますので、鮭や青魚を食べることが最も効果的です。それでも足りない場合はビタミン D のサプリメントで補うこともできます。免疫力を高めるためにはビタミン D をしっかり摂ることが非常に大切です。日光を浴びる習慣と魚中心の食事プラスサプリメントで感染症に負けない健康な体を作りましょう。動画を振り返っての本書のまとめです。今回は医者が教える最高の栄養を解説しました。それでは最後に復習です。本書のタイトルでもある最高の栄養とはビタミン D のことであり、免疫力を高めて様々な病気を予防する効果があります。しかし私たち日本人の約8割はビタミン D が不足していると言われています。ビタミン D を意識的に摂ることは感染予防の延長線上にあり、ひいては新型コロナウイルスはおろか、その他全身に関わるあらゆる病気に対しても大きな予防効果を持っているのです。そこでビタミン D をしっかり摂るためには日光を浴びる習慣と魚中心の食事プラスサプリメントが有効であることをお話ししました。興味があれば一度手に取ってぜひ読んでみてください。ご視聴いただきありがとうございました。このチャンネルでは食と腸と健康に関する本や腸が喜ぶレシピを今後も解説していきます。